損害後には金交欄のものはなく、福原浜が対応したことによりおよそ70年ぶりに社会に金交欄の損害後が復活いたしました。多摩彫刻を筆頭に本体各所に施された彫刻の数々は非常に繊細に彫られており、正面の彫刻は芦原浜に残る神宮皇后の伝承をモチーフにしていただきました。